ビンだよ。みんな元気？今日は飛行機に乗ってとある場所へ行くために羽田空港にやってきました。ではハルピンはどこに行くでしょう。シンキングタイム。ちなみに少しぐずり気味の声を発しているのがハルピンだよ。ハルピンもどこに連れて行かれるのか分かっていません。それでは正解、正解の場所までレッツゴー。それでは正解、正解の場所に到着しました。こちら沖縄。イエーイ。ハルピンも飛行機に乗って大喜びでした。これからいろいろな場所に遊びに行くよ。レッツゴー。ハルピンも少し不思議な沖縄の文化に触れてものすごく興奮しています。わーいわーい、何して遊ぼうかにゃーと沖縄の空港を散策しております。まあ散策したところでデューティーフリーしかないんだけどね。ではでは荷物を取りに行きましょう。それでは空港の外に行きましょう。青い空に広がる海、楽しみだな。しかし到着の日はあいにくの大雨。行った時期が梅雨だったこともあり大雨でした。残念。果たしてハルピンはどこで遊ぶのか、そして綺麗な晴れた海は見ることができるのか、次の動画でお会いしましょう。じゃあねー。次は最新の遊びスポットだよ。